1センチ2センチぐらいのちっちゃいディスプレイがありました。それがちゃんと結合して見えるんだけど、一応プログラムの原理があって言ってました。で横にサイドのサイドライトがついてて、よくのなんか緑のがちらっと見えたりするみたいなのがあると思うんですよ。で大体15メーターか10メーター先にある感じでこれは見えると。でそれはでも奥行きとか特にないです。ただ見えてるだけで、センサーがついててこう回すとそれに合わせて映像出したりとかができる。もちろんこれもできるっていうのはあるんだけど、これとの大きな違いっていうのは、こっちは基本的に今自分が見てることを阻害しないで混んでますっていうイメージ。こっちは阻害じゃなくてオーバーレイして本番に見せますよっていう。でインターフェースはこれね、これがインターフェースなの。ここにへこんでるところがあるんだけど、ここを集中ってやるとメニューが変わったり、タップするこうセレクトしたり、サイドにボタンが、メインのボタンが3つあって、トークってこれで一応マイクスピーカーついてるのでこれ喋れるんですよ。まあ、Bluetooth のやつで、バックっていうのは戻るボタンと、あとは写真を撮るためのボタンがあるんだけど、これがね、どう持っていいんだかわかんない。これそういうのにしても文句言ったんだけど、これ どうやって持つのが正しい持ち方なんですかって。これさ、ここがスライドだから、スライドなんで、親指の動きをこうしようと思うと、こう持つ形になるよね。結構この手って、結構ここがいいってなってくる。で、ここがバックなのね。ここがバックボタン。ここで両使うわけ。こことここを使いたいから、こう持った方がいいんです。こう持った方がいいんですか。いや、そう思って人差し指がバックで、親指だと親指が届かないんだよね。こうしにくい。タップしたってする。じゃどうするんですか。そうですよね。またそうですよね。なんかってデザイナーが作ったからどうなっちゃったんですよみたいな。なので一番いいのはこういうカップ持ち、ワイングラスのようにここに手を通してこういう。なんか一番今のところいいんだけど、そうすると今度は何が困るかというと、こう持つためには手が絶対下がるの、ね、そもそもアイウェアって手を使いますよって言ってるのに、これ完全に手を占有しまくってる、ね、これ一応ここがクリップになるんですよ。これパパパパパで、これ回るんです。こんなギミックやつにね、こうくるくる回ってこういうところにつけれますよっていう。だけどこのこれが弱くて、このスプリングがよう落ちるんだスコーンってねみたいなのが落ちるんですよねって言ったら、そうですねって言われて、うん、一応ここにストラップボールがついてるんですけど、まあそういう。なのでこれはサイドね、ここね、これはここと、フィギュアはこういう感じ、まあそういう違いがあります。で、今日は本当に下からですね、インボリンカーっていう、一応量産というか量産レベルで日本で出荷されているものの中では結構ちゃんとしてます。大阪の会社なんだけど、こういう感じね、インボリンカー。ウェスティンキスさんっていう、イントロ長いんだよいらんと思うんだよ、この女の。ベタにアンドロイドが載ってます。でこいつは、あ、一瞬止めるね。こいつはアンドロイドっちゃアンドロイド。で、この子は、この中はほとんど、OS
ス的なものはまあ入ってはいるんだけど、大したことが入ってないです。全部、今これはこれでペアリングされてて、この中で作った情報をここに表示してる。このセンサーの情報をこっちに送って、この情報を変えてここに送ってるってことだけしか基本してません。でこれはこれで単体一応アプリを作れるんだけど、あんまりやるとすぐお腹すく。これでセンサーで送ってるだけ。あれは全部のプロセッシングはビシでやってるね。一応本体、本体でメガネ端末側でも、情報距離センサーを、DSP ついてやってます。で、今はノーパソのサイズですけど、このバッテリーがもう一回りくらい大きくなったぐらいになってます。OS とかはどういうのなんか使ってるの？ OS は、前独自で ESD ベースに改変してやってたんですけど、今は、どうやったかな、ウーツ系のなんか、まあ、Linux 系の OS が載っているという。まあ、それぞれみんな違う。まあ、こいつはセンサーしかなくて、SDK は iOS 版が出て、来年1月に Android 版が出るよっていう話だったんだけど、そういう違いがあります。インフォリンクは完全に Android のやつがそのまま動くっていう。こういう感じね、メガネにガショってつけるっていう。これは向こう側が見えない、完全にもう塞がっちゃってるっていうタイプ。でちょっと同じようなやつで、ソニーがこのダッシュ出しているスマートアイグラスアタッチっていう、やっぱりメガネをこうちゃんとつけてあるとかあって、メガネつけてあるとかあって、それはもう結構に近い。ただすごいこう見えるところが細いです。 20g ぐらいしかないんだけど、でこれがね、こういうもうちょっと右ですよとか、この辺だよっていうのをここで見えてて、で作業指示で、なんかできるよっていう。作業者の方の人は、まあまあそれでなんか作業できますよっていう。スマートアイグラスの場合はここについて